ジュアンです。ナルメン通りです。今日も通りとジュアンのここだけの話来ましたね。はい、はい、まずね、ちょっと旬なネタ。あ、はい。で、まあ、ゴシップ好きなね、通りくんなら、まあ、食いつくだろうなというのがね、はい、ありまして、はい、まあ、これをね、まあ、コメントできたの。はい。全然関係ない話題なんですが、はい。井手隊長と空の色、宮崎さんの騒動について、あー。ちょっと値段高め的な発言だけで、ムキになって噛みつくって、小物感バリバリで、なんかダサいなーって思っちゃうのですが、はい、ジュアンさんはどう感じましたか？うん、それで叩かれるんじゃ評論家ライターはつまらない忖度記事しか書けなくなってしまいますよね、はい、っていうコメントが来まして、はい、まあ道理見解をね、これ話したくないですまあまあゴシップ好きなんでもちろんこの件はご存知ですよね。もちろんもちろん、うん、なんならかなりリアルタイムでもう常にチェックして今どうなってるみたいな、はい、うん、まだだって井手隊長って名前が出てくる前から井手隊長にたどり着きましたから、うん、僕お、はい、おぐらいブワーって検索して、はい、すごいね、はい、大好物です、はい、でもこれ話す、はい、自分の意見とか話すのちょっと嫌ですね、うん、何いやもう何これ自分が炎上しそうってこと、はい、なんか この業界から消されそうだなっていういいよ、まあ、ちょっと問題あるようだったらカットするんで、あーまあまあでも、うん、この方の意見ともう一緒です、うん、僕お、この方ってのはこのコメントくれた人、このコメントくれた方、はい、うんうん、いや僕、うん、まあ空の色めちゃくちゃ好きで、うん、はい、で宮崎さんもすげえ好きなんですよ、うん、で宮崎さんやってた漢字の空って、うん、空だよな、うん、うん、で前2号店だったところを、うん、あの近くのね、はい、うん、ご自身が現場立たれる時だけ、うんうん、営業するっていうスタイルでやられたラーメンが多分僕うん大げさでなく人生で食べたラーメンのトップ5に入るぐらい、うん、衝撃を受けて大好きなんですよ、うん、大好きなんですけど、うん、あの一件に関しては、うん、マジでダセーなってあ、言っちゃった、はい、ダサって思っちゃいましたあ、言っちゃったあー言っちゃったあー言っちゃったあー言っちゃった言っちゃった、はい、いや、だからもうちょっと僕はそういう意味で結構落胆っていうか、うん、なんかかっこよくあってほしいからあの人にはそれはちょっとちっちゃいんじゃないって思っちゃいましたね、ちっちゃいちっちゃい、まあ、いや本当ですね、いやだからそれこれ読んで、うん、聞いててこれどうにかコメントしたらもういや違いますよ違いますよっていうぐらい本当にそっくりそのまんまだなって思っちゃいましたね。で、まあこの方がもうおっしゃってるんですけど、うん、これ全く同意見で、うん、あの記事っていうか、まあ、うん、井手隊長の書いたものに、うん、何か店名が間違ってるとか、うん、なんかそういう、情報として間違ってるっていうんだったら、宮崎さんの言ってることは合ってると思うんですよ、うん、でも強気な値段設定っていうところを、うんうん、つつくのは、うん、本当になんか、なんだろう、そこ忖度してほしいのって思っちゃうんですよね、うんうん、で、なんかもっともなこと言ってるんですよ、うん、業界のために悪影響だみたいなことも、うんうん、いや、言ってることは別に正しい、うんうん、正しいけど、うん、それってかっこよくはないよっていう、うんうん、って思っちゃいます。いや、これはでも僕、宮崎さんに限らず、うん、すっごい嫌いなんですよ、その感じが、言い訳っぽい感じ、そもそもがそういうの嫌いなんです。でもさ、ちょっとしかね、僕見てないんだけど、はい、その千尋のね、あのツイートに対してさ、はい、コメントしてるなんか多分同業者みたいのがさ、うん、割となんかそうだそうだみたいな、はい、コメントが多くて、多かった、僕、はい、それに気持ち悪いなと思ったの。僕もまああれはちょっとよくもう全然わかんないっす、はい、でもうすぐ見るのやめちゃったんだけど、うん、
同業者として全然そうは僕は思えないですね。はい。いや、なんか、よく出てくるワード、いくつかあるじゃないですか。うん、まあ、その、評論家の方とか、影響力ある方は、なんかそういう書き方、気をつけてくださいとか。もう、言われてますよ。はい、言われるじゃないですか。言われてますよ。あれがまず意味わかんないし。意味わかんないよ。はい。まあ、意味わかんないよ、うん。とか、あと、まあ、味の好みは人それぞれだからっていう人とか、そうですね、お前がやってみろっていう人とか、僕全部ダサいと思ってるんで、はい、まあね、かっこよくない単純に、うん、もっと胸張って堂々とやってくれよっていう、少なくとも我々の先輩はそういう背中を見せてくれてたじゃんって思うんですよ。はい、僕からしたら、まあちょっと2個3個上の世代の人たちは、それはまあかっこよかったっすよ。うん、何ヘナチョコになってんのっていう。なんかみんなね、あれなんですよ、賢ぶってるのがまた、これ以上良くないですね。いやでも、まあ、今のさ、ドーリ君の意見って前から言ってるけどさ、はい、まあもうラーメン屋をやる以上、うん、もうね、批評される覚悟を持ってやれよっていう、はい、話やん、はい、まあ、いつも通りくんが言ってるけど、そうです、そうですねえ、うん、なんですよ、そうなんですよ。いや、まあだからこれもいつも言ってるんですけど、そういう土俵に上げてほしくないっていう人はまあ かわいそうだなっていうか、うん、不憫だなと思います。うん、そんなやんや言われたくないよねっていう気持ちはわかる。ただもううーん、そう言ってられないような土地に東京ってのはもうなってしまってるって、うんっていう風に思っているんで、うん、それ言われたくなかったらもうね、別のところでやるしかないと思うんですよね。てか、細かく言えば東京でもそういうお店ができる土地はあると思いますし、no. うん、なるほど、はい、いやこれさ、井手隊長なんかさ、消しちゃったんでしょ。あ、らしいですね。ね、はい、これさ、むしろ井手隊長消してほしくなかったんだよね。あ、そうそう、それも思う。これ井手隊長かっこ悪いなと思っちゃった。うん、そうですね。そこは堂々としてしまった。消すなよって思っちゃった。はい。うん、じゃあ、まあ今回の件に関して言えば、はい、まあ宮崎千尋かっこ悪いぞと。そう、そうなんですよ。ちょっと僕100ゼロで今、あ、まあ100ゼロでもないのかな。まあでも井手隊長の側ですね。うんうん、ただ一個困ったのが、うん、今日井手隊長ご来店してくれたんですよ。この件突っ込んだの？あ、全然全然。その話はしなかったんですけど。してよ。いや、言えないですよ、そんなの。すれば今日またここでさ、喋れたのに。だから、めちゃくちゃ僕が井手隊長に迎合してるんじゃないかっていう。いやー、別にそういうの関係なしですよ。うん、はい。まあ、ちょっとびっくりしました。こんなタイムリーに、ねね、偶然が重なるとは。はい。はい、まあ、こういう、ドーリ君の見解でございます。うん、はい。僕はノーコメントです。ずるいっすよ、それ。まあでもちょこちょこ言ってましたけどね、ご自身の意見も。いやいや、もうみんな感じ取ってますよ。いやいやいや、はい、はい、じゃあちょっといろいろね、コメントのね、はい、を拾っていきたいと思います。はい、お願いします。はい、金魚さん、はい、この前、うん、道理さんのお店で、うん、私の隣に座った方が、うん、1万円札でいいですかと、うん、道理さんは大丈夫ですよとにこやかに、うん、私はちょっと内心ヒヤヒヤしました。なんか僕もヒヤヒヤしましたね。大丈夫、何どう対応したからっていう、うん、なんかやらかしたかって。いや、あれなんか前も言ったけど、うん、まあここで一万円の場合は全然イライラしないんだよね。しないですよ。はい、しないです。あ、タイミングを間違えなければ。いや、そうなんです。いや、そもそもが、うん、そもそも素っ気ないんで、うん、はい、冷たく感じちゃうことはあるかもしれないですけど、うん、基本的に1万円札ウェルカムなんですよ。はい、うん、でこれ完全に本当人によるんだなっていう、うん、この前も、うん、ちょっとお店サボって、うん、夏屋行ってきたんですよ。お店1時で閉めて、で、うん、大行列だったから、うん、1時で閉めて行ったんですけど、うん、もう本当に最後ぐらいのお客さんになっちゃって、うん、で、ご夫婦とお話しさせてもらった中でちょっとこんな話題が出て、うんうんうん、
奥さんの方かな、うん、は、1万円全然嬉しい派、うんうんうん、みたいで、僕もそうなんですよ、うんうん、でもどうだったかな、旦那さんの方は、うんうん、あんままあ気にしないのかな、まあでもその嫌な人もいるよねみたいな話になって、うんうんうん、これ完全にタイプ分かれますよね。ねえ、なんかいるじゃん、もう1万円お断りみたいなお店もさ、はい、あ、そう、具体的にその時なんで1万円札が嬉しいかっていう話の具体例で、うんうん、業者さんっていうか、例えば代引きで荷物が送られてきて支払いをする時とかに千円札ばっかりになっちゃうとちょっと申し訳ない、うん、みたいな、僕本当に同じ理由で1万円札ウェルカムなんですよ。なるほどね、うん、だからまあ別にうちは大丈夫大丈夫ということです。はい、はい、せやねみちるさん、はい、昔マックのメニュー表にスマイル0円って書いてありましたよね。はい、これを真似て券売機でスマイルを100円で売るとかいかがでしょう。はい、日頃から笑顔で接客している店だと意味がありませんが、うん、なるめんみたいな店だったら投げ銭としての効果は抜群だと思います。せやにみちるさんマジで悪いっすよね本当にマックのスマイル0円を引き合いに出して、うんうん、なんでうちが100円も取るんだよってマックは0円なのにいやでも道理笑顔はそれで価値があるってことじゃな い, いやそんなところに価値なんて生まれないですよ、ね、あーおもろいな、あそこにさ、はい、スマイル100円って書いてある。いやマジで払う人いたらどうしようこっちもプレッシャーですよ。100円に値するだけのスマイルって相当口角も上げないとね、行こう行こうって、ねはい、次、テオさん、はい、エピソードトークに使っていただいたので初コメントさせていただきます、はい、チャーシュー厚めに切っていただいた件、うん、うがった見方をしてしまったなと思っているのですが、うん、とろみがある豚骨スープに厚めのチャーシューのボリューム感が合っているなと思い、うん、昔から試行錯誤しながらいろいろなラーメンを作っている道理さんのことなので、うん、何か狙いがあって変更したのではと思って聞いた次第です、うん、はい、でめちゃくちゃ うん、お友達結構古くからの、うん、知り合いですね、はい、で今年に入るぐらいから、うん、このチャンネルを拝見するようになり、うん、ライトな一人のラーメンファンとしてとても楽しませていただいてます、うん、オタクを名乗れるほどいろいろな店を巡っているわけではありませんが、うん、このチャンネルで紹介されるお店に目をつけながら、うん、今後も新しいラーメンとの出会いを楽しみに食べていきたいと思います。うんうんうん、あー嬉しい。いや本当にそんな別にラオタじゃないんだこの方は。ラオタではないんですが、うん、まあある程度濁しますけど、うん、一応この世界で知り合った方です。お、はい、うん、あ、そうなんだ。そうなんですよ。おで、うん、だからこれはね、この方はすげえ共感してくれると思うんですけど、うん、その仲間内、何人かの仲間内っていうかグループの中の一人なんですけど、うん、やっぱそのグループはめちゃくちゃラーメンに対して熱い人間たちだったんですよ、うん、だから今回の冒頭のエピソードとか、うん、もうこのね、テオさん、うん、めちゃくちゃ共感してくれると思います、うん、なるほど、はい、結構ね、熱い人、なんかすげえ丁寧な文章じゃないですか、うんはい、知的な感じなんですけど、むちゃくちゃハートが熱い、熱い人間なんですよ。うん、うん、はい、はい、まあいろいろラーメン食べてみてください。あ、そうですね、はい、うん、はい、次、はい、はい、ドラクエやるなら夜営業してほしい。ちょっと待って、本当その通りその通りすぎるマジで本当そうだわ、本当そうだわ確かにこう言われるラーメン屋ってどうなの、ね、やばいっすよねマジであんだけなんか熱っぽいこと言ってたのに、うん、うん、僕自分がドラクエやってるって、ね、なんか全然ラーメン屋としてかっこよくないですね僕あ、ね、まあまあ確かにそうです、ね、でもあれですよ、今月は多分、うん、おそらく150時間ペースなんで先月より50時間削ってますからねこの人思ってるよってことはもっと削れよこれでおそらくドラクエクリアしただろうなっていう時期から夜営業を始めたらいよいよですよねあ、はい、タチャさん、はい、
投げ銭代わりのトッピング、うん、何度か出ている話題ですが、うん、大反対です。お勝手に相手にとっていいだろうと決めているところが、うん、オタク特有のコミュニケーション能力の欠如を感じます。お例えば女性迷惑な贈り物を送る感覚に近いというか。なるほどなるほど、うん、うんうんうん、まあ、うん、こういう意見も全然あるよなっていう。いや、このね、もう、コメントも返したんだけど、はい、この人に、うん、あの一軍陽キャな方ですかって書いた。いや、一軍陽キャな意見じゃないと思った。いや、なんでさ、いや、まあ、なんだろう、僕ら言いたいのは、はい、オタクでコミュニケーション能力が欠如してるから、こんな話をしてるんだよね。うん、確かにそうだ、その。だからこの人の言ってること、ちょっと的外れなんだよ。はいはい、大前提、それありましたね。そう、だからオタクがコミュニケーション能力が欠如してるっていうのを理解してないんだよ。ああ、なるほど。そう、だからの一軍陽キャな方ですかって僕返したの。うわすごい的確。うわすげえ。ラオタのことを分かってないの。そうですね。うん。だからあれだよ、あのさ、券売機先買い後買いの時にもさ、はい、それ聞けばいいじゃないですかって何気なく言うタイプの人間だよ。ああ、いや、こっちはそれ、うん、聞けないから迷うんだよって話でさ。ああ、そうだわ。だからこういう、別にこの方がってことではないですけど、うん、一軍陽キャだったら多分なんか差し入れをこう持ってきたりだとか、うん、もうすごい分かりやすい、うん、直接的な表現で敬意を伝えることができるけど、うん、我々できないけど伝えたいって気持ちはあるじゃないですか。そういう時の話だからね、うん、これね。あーすげえ面白い。なるほどな、ね、思いましたね、うんうんうん、はい、次ね、瀬谷にみちるさん、はい、私は一軍ラーメンオブザイヤー、うん、毎年ワクワクしながら結果を楽しみにしています、うん、今年からは勝手にクリスタルトロフィーか何かを作って、うん、お店に押しかけて手渡すというのをやってほしいです、はいはい、困惑する店主の表情を YouTube で見たいですね。あー、なるほど。マジでさっきのとつながってますけど、陰キャの人間が陽キャの人にトロフィー持ってくわけがない。逆ですね。逆ならわかるんですけど、一軍おめでとうございます。できるわけがない。はい、ぎっけんさん、はい、ラーメン屋さんやラオタに認められるほどのラーメンの知識が豊富で、うん、ルックスもそれなりによく、うん、ワードセンスがあり、うん、人前でも喋りがうまくて、うん、辛辣なことも言えて、うん、すごくすごくハードル高い人材ですね、その求めるラーメン評論家か、うんうん、この現代のネット社会で顔をさらして辛辣なことを言えるメンタルも必要ですね。そうですね。まあこうやってさ並べられちゃうとさ、はい、こんな人間いないよって話になっちゃう。まあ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 確かになんですけど、でも、うん、正直、一人でいいんですよ。スターがとにかく必要だと思う、うん、ってかそこが空席になっているから、ポスト石神、うん、そう、うん、だからこもう変な話、それぐらいの人を僕は求めてますよ。あ、はい、なるほどね、うん、確かにいないよとは思っちゃうんですけど、うん、いないだろうなっていう空気の中出てくるからスターになるんで、なるほど、大谷翔平だね。いや、そうね、本当にそうですよ。だってプロ野球選手いっぱい見てて、うんうん、みんなすごいっての分かってる中、それを飛び抜ける存在がまだいたのかっていう、うん、そういう、あ、だから僕ね、若い世代すごい期待してます。ああそう、ちょっとだけ、うん、冒頭の話をちょっとだけなんですけど、うん、あの2人の騒動以外にもいろいろあったじゃない、てかずっとあるじゃないですか、うん、まあラーメン屋さん同士とかラーメン屋さんとお客さんとかいろいろ揉めてるみたいな、王道屋 VS 有名みたいな、なんか、うん、もう世代交代だなって思っちゃいました、僕。うん、なんかもうそういう、うん、ラーメン界の中堅以上の人間が、うん、こんなくだらないことで、うん、内輪で、うん、ガヤガヤやってるんだったら、うん、もう足元グラグラじゃんって、うん、若いやつ今チャンスだぞって上り詰められるぞって、うん、先輩たちみんなもなんかなるほどね、うん、変なことになってるから変なことやってるから、はい、これはもうね新しい人たちの時代ですよ、うん、これから、うん、はい、はい、すいません、はい、次ね、デーヒーさん、はい、
千駄ヶ谷にある将棋飯で有名なお蕎麦屋さん、うん、細内まやの中華そばとても美味しいです、お二人の感想を聞きたいです。わー行ってみよう。知らない？知らないです。僕ねこれ食べたことあってね、美味しいよ。あ、絶対行こう。なんか、なんかね、ラーメンが有名なお蕎麦屋さん。へぇー、やっぱ結構あるんすね。そうそうそう、ほんと町のお蕎麦屋さんみたいな雰囲気なんだけど、あれあそこも多分スープね別だと思うよ、別で取ってるの。へぇ、美味しいんでね。この話出た後僕の知り合いのラウターの人も、ここのお蕎麦屋さんのラーメン美味しいですよって教えてくれたりとか、みんなやっぱ結構行ってるんすね。ねえ、すごいなーって、はい、次ね、どおりさんに祖師ヶ谷大倉のオールドラーメンに行ってほしいです。行った？いやまだまだ朝っすもんね。あ、陽キャ一軍の店主が作る陽キャ一軍のラーメンです。だってよ、来たぜこれ。どおりくんの好物になるんじゃない、もしかしたら。いやーいやーちょっとマジで行こう、今日ワンチャン行けるかなっていう感じだったんですけど、ちょっと睡眠を取っちゃって。なるほどね。はい、でも常に意識してるお店なので、ちょっと近々本当に行くと思います。はい、ちょっとね、一軍かどうか。いや、だから味を確かめに行けよっていう話ですよね。一軍かどうかよりもっていう。もし見てたらどうするんすか。ここの人が。ねえ、はい、お茶の水新幹線さん、今さら初訪問シリーズか希望です。おー、ここは行っておきたい基本店のリスト作りの一環にもなりそうですね。あー、なるほどなるほど。これはでもシリーズ化ねする予定で、おね、まあ、ね、だから通りくんが初訪問店が5つぐらいたまれば順次取っていこうかなと。たまったら出すみたいな、はい、思ってますね。5件たまってるかは分かんないですけど、最近もあったんで、はい、あ、じゃあちょっとなんか他で言わないようにしておきます、それは。はい、せやにみちるさん、はい、自分の経験不足な部分と向き合って改善しようとする姿勢、何を言われようと恥じることなく、それを包み隠さずつさらけ出す姿勢、知ったかぶってマウントを取り合うような人が多いこのご時世、今回の動画には心を洗われたような気がしました。どおりさんありがとうございます。いやいやいや、せやにみちるさん。ちょっとツンデレがすぎる。ツンデレすぎますって、ありがとうございます。普通に嬉しいです、これはまっすぐ。まあそうす、初訪問、ね、のお店を紹介してっていうことですかね。確かに、恥ずかしいとは思っちゃうんですけど、今さらって、でもこういう場を与えてくれたから、僕も言えるようになったし、でその姿を見て、あ、なんか今からでもいいんだって思ってくれる人が増えたら、もう完璧っていうか、嬉しいですね。ですよね。はい。はい、タコちゃん、はい、今日初めて雨の中なる麺でカレー中華そば、あ、でも美味しくいただきました。はい、いつも見てますと言いたかったけれど、やはり声かけられないようなオーラを感じました。はい。申し訳ない。確かにな、そういうオーラ出てるかもしれないですね。もうね、ここは勇気を振り絞って、ぜひ、はい、ね、だって今日も井出隊長が来てくれた時に、僕知り合いが来てもあんまり自分から話しかけないから、井出隊長とは面識はあったんですよ、もともと。でずっと話しかけなくて、もうおそらく井出隊長もラーメン食べ終わっただろうなぐらいのタイミングで、もう我慢しきれなくて、聞きれなくなったのか、どおりさん今日は夜どこ食べに行くんですかって開口一番それみたいな。普通、ラーメンすごい美味しいですねとか、そう、今回のラーメンってどういうテーマなんですか、から聞くじゃないですか。店主相手なんですから、はい、今日夜として見てるんで、どこ食べ行くんですか。僕も僕で、ちょっとその緊張の糸がこうパンって切れて、万来行きますみたいなノリノリで答えちゃって、だからね、話しかけづらい空気はちょっと出しちゃってるんだろうなって自覚はあります。すいませんね。はい、次、山田慎太郎さん、はい、どおりさんはよく常連という表現を使いますが、はい、どれくらいの頻度の方を常連だと思いますか。あ、どれぐらい常連の頻度か、これなる面において、うわ、なるほど、
と月に1回は、あーでも全然常連です。2ヶ月に1回、あーでも常連かも。3ヶ月に1回だとまあたまに来てくれるお客さんみたいな、その辺が常連じゃないんだ。3ヶ月は違うんだ。そうですね、うん、うん、でまあ人によるってのもありますよもちろん、うん、はい、ペースが変わる人もいるじゃないですか、うん、はい、例えば僕なんて移転してるから、うんうん、横浜時代はすごい来てくれたけど、うん、今ペースが落ちてるっていう方はでも今も変わらず常連さんって思いますし、うん、まあ、そういうのもあるけれども置いといて、うん、やっぱ3ヶ月に1回だとシンプルに覚えられないっていうのもあるかなっていう、まあ、そのあれでね、覚えるかどうかってあるよね。あ、うん、あると思いますね。ね、うんうん、そうだよね、うん、なんか覚えてると3ヶ月に1回でも常連っていう気がする、うん、そうですね。なし、僕が覚えているお客さんだったら、はい、半年に1回でも常連っていうかも。なるほど、ああそうかそうか、うん、うんうんうん、これだから人によって全く違うと思いますよ。そうだよね、違うよね、うんうん、で、うん、まあやっぱ常連が多い店ほど、うん、その来店頻度は多い高いだと思うんで、うん、うーん、あーうちはどうなんだろう、別に波かな常連さんの数、うん、波、はい、波でもっと常連さん多そうな、うん、例えばですけど三浦屋さんとかだとまたちょっと変わってくるのかな、うん、まあでもあの人はあれか、全員常連さんって言いそうな、もう、ね、初訪問でも常連って言いそうな、言いそうな、うん、だまあ人によるですねこれは、ね、うん、だ僕はやっぱ3ヶ月に1回だとちょっと LINE かな、あなるほどね、はい、はい、なめぞうさん、はい、ジャンさん、ラフラフの話題引いてる、うん、わかりますその気持ち。ちょっと待ってよ最初好青年だった通りくんのイメージだったのに、はい、悪通りあたりから面白くなりましたね。ああなるほど、あまあまあいいのかいいのか、あーそっか、じゃあ最初の頃と印象はだいぶ違うんですかね違うんじゃない。あだってね、まあ、最初の頃は別にこんなラオタ感を出してなかったし。そうですね、うん、ね、確かに確かに、うん、あれかな、ちょっとさ、はい、僕の YouTube にさ、はい、初めて出てくれた動画とかをさ、はい、見返したらもう多分全然違うんだろうね。僕なんかのタイミングで見直したことあるんですよここ最近、うん、はい、結構違いましたよ、はい、結構違いました、うん、なんかうん、変な意味じゃなく、うん、よくこう単発でゲスト来られる店主さんとかいるじゃないですか、うんうんうん、もうまんまその感じっていうか、はい、うん、まあそうだよね、まあそこまでね、まあ、仲良くない人を呼んでやったりするからね、うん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 、だから回数重ねるとそういうなんだろうな、うん、誇りじゃないけど叩いたら出てくる人はいるんじゃないですかね、はい、ねえホタテの及川さんとか、はい、なんかいろいろ出てきそうじゃないですか長田さんだってさ出てくるじゃん。長田さんはありますよ、もうこれ、もうこう、もうこれ言ってもわかんない、もう、まあ、言っていいかわかんないけど、はい、言っちゃうけどさ、うん、まああれ僕の YouTube 出てもらってさ、はい、もう撮影もうね、まあ、うん、このカメラ止めてからさ、はい、撮影終わってからさ、はい、急にあのなんかいろんな悪口がさ出始めてさでも それさっき言ってくださいよ確かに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 いやあの人結構言うじゃん、はい、あそこ、まあ、あのいまいちみたいな話をさ、はいはい、うん、いや本当にそう撮影中はもう一切そんな雰囲気出さずにさ喋っててあの人でなんだろうな、結構口悪いですよね。その時どうだったかのかは分かんないですけど、そこまでね、口は悪くなかったけど、はい、その時は結構言うんすよ、うん、はい、だから面白いと思いますよ、うん、なんかぼちぼちいいんじゃないですか、オープンしてだいぶ経ったし、うん、なんかいろんなネタを聞くのも、ね、はい、マールさん、はい、ドーリさんのドルオタ話、うん、佐々木風奈ちゃんのグミと、うん、市川美織ちゃんのレモンの違いが全く分かりませんでしたが、はい、
オタ特有の冷静な判断力失ってる感あって押せるなと思いました。なるめんさんまだ伺ったことないのですが、はい、近々伺いたいです。はい。なんか今これ読んでて気づきましたけど、うん、なんかスマイル100円とか書かなくても、うん、もうコソコソとラフラフとか言ってくれればもうニマーって僕満面の笑みになる気がしますね。このマールさんね、なるめん来たらぜひね、はい、名乗ってください。そうラフラフの話をちょっと振ってほしい、話しかけられないような雰囲気はあると思いますが、うん、思いますが、はい、うん、ね、そうですね、まあでも、うん、ラフラフとか言うと別にラフラフの話をしたくない人もなんか僕すげえその話でテンション上がっちゃいそうだから難しいところですね。ね、はい、1643、はい、以前のテレビ番組の特集見ました、はい、僕が出てですよね、あの、うん、行列店に見せるためにお店の席数減らしたりするのを見たのを記憶してますが、うん、あれはテレビ用の演出でしょうか。うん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 、これはね、演出もある。おまあ何かないですかみたいなさ、その、うんうん、コンサルタントっぽい。あ、なるほど、なるほど。うんうんうん。なんか、うん、そう、コンサルタントっぽい話ないですかみたいなの言われて、うん、これを言ったような気がするね。うんうんうん。確かに確かに。そう、だこの当時さ、うん、やっぱりよく読んでたの、そういう本も。はい。うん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 。ありますね、いっぱい。コンサルタント系のね。うんうん、で、まあ、まあこの時なんて思ったか、まあ、覚えてないけど多分だけど、はい、うん、飲食店で席に座らせて待たせるよりも、はい、座らせないで並ばせて待たせる方が不満が少ないっていうの知ってる、うん、そ知って、知ってます、はい、多分有名だよねこれね。そうですね、なんで知ったのかは覚えてないですけど、うん、ね、はい、知ってます。まあ飲食店でまあ有名な話、うん、そしてまあやっぱコンサルタントの本にもねそういうこと書いてあって、うん、多分そこからこうつなげて、うん、無理に席数多くしちゃって、うん、自分で回すキャパ以上の席にしちゃって、うん、席に座らせて待たせるよりかは、うん、もう席を減らしちゃって、うん、並ばせた方が、まあ、不満が持たれにくいですよっていう意味でこういう席数をね、うん、少なくした方がっていう話をした気がする、うんうん、それねすごい有名な話ですけど、うん、結構本質を知らない人は多いから、うん、こうやってテレビとかの演出でこういう話が出ると、うん、すごい悪いイメージを持たれたりするじゃないですか、はい、なんかそこを僕分かってほしいなって思いつつ、うん、でもコンサルタントとしてのテクニックでもあるから、うんうん、あんまこう、うん、言っても悪いのかなっていうふうに思ったりもする、うん、してました、はい、うん、だから本当同業者同士でしか話さない話題というか、うん、テクニックですね、うん、うん、まあ、そんな感じですね、はい、はい、次ケンさん、はい、若い方やアイドルファンも見に来てコメントが増えてるようなので、うん、流行りのラーメン屋店主さん発言批判の炎上を気をつけてください、ね、炎上は本当にいやもう怖いんすよ、ね、まあこの動画の冒頭でね、はい、まあだいぶドリ君喋ってるけどね、はい、いやだから大先輩のチャンネルなわけですよそこを燃やすわけにはいかないっていう、でもね僕もジュアンさんを盾にして影から小石を投げるっていう卑怯なやり方をしてるわけじゃないですかだから本当いつ燃えてもおかしくないから本当ちょっとね気を、うん、気にはしてるというか、うん、気をつけてはいます。はい。はい、越後さんの麺好き美容師さん、はい、入りやすさだったり、うん、無駄に敷居を上げないようにするといった意味でお店の外観などはやっぱり大事ですよね、うん、個人的にはできれば外から店内が見えた方が状況が把握しやすくて助かります、うん、だってよすっごい、いや、そう、自分のことは棚に上げてね棚に上げて、はい、本当に分かるっていうか僕、自分の店入りづらいくせに、うん、なんかよそ入りづらいお店嫌いなんですよ自分勝手ですねでも、それで言うと、うん、やっぱ、もう今さすがに感じないですけど、うん、最初の渡辺はやっぱ怖かったですよ、うん、あれはね、はい、入りにくいですよね、うん、で路地も、うん、何ここみたいな路地じゃないですか、うん、はい、普通に通り過ぎちゃうような、うん、はい、そうね、あれ最初怖かった。だ
あの渡辺と、うん、あの早稲田の頑固、うん、この2つがもうとにかく怖かったイメージですね。いやこれさ、あの中も見えた方があってね、うん、すごい自分でね、はい、感じたことがあって、うん、早稲田にね、まあ渡辺のすぐ近くに六坊ってお店やってたの、うん、ああはい、でね、そこのお店はね、うん、中が見えなかったの、うんうん、外から、うん、はい、でね、まあしばらくね売り上げに苦戦してて、うんうんうん、でその買えるきっかけの一つとして、うん、表にね A 看板を置いたの。ああ、なるほど、はい、店内の写真と、うん、ラーメンの写真かな、うん、まあ、なんかを載せた A 看板を置いただけで売り上げがガンって上がったの、うん、はあ、なるほど、そう、それぞそれぐらい、あ、なんだろう、中が見えなくてって不安なんだと思って。ああ、確かに。すげえっすね、それ。そう。ちゃんともう数字として出ちゃってるんですね。もう実体験として、それがあったから、変えたのって、ほんとその A 看板置いただけなんだよ。これ、関係あるかどうかわかんないですけど、うん、あの、山地さんがよく、うん、まあ、トータルの客数で言うと、うん、チンタンより豚骨系の方が多いよね、みたいな話よくされるじゃないですか。うんうんうん、店構えも、やっぱ、うん、家系とか豚骨系って、うん、なんか見える店多くないですか、なんとなく。見えるどころか、オープンで、ね。まだ開けっぱなしみたいな。だから、チンタン系の方がそういう中見えない、ね、うん、お店多いですよね、うんうん。それもちょっと関係あるのかな。ね、あんのかな。あ、ね、面白い。ね、うん、はい。ね、次、ドーリさん、ありがとうございます。はい、モナミン推しの辛いアイタです。はい。常連ですよ、辛いアイタさん。ラフラフの話は控えるようにとのことなので、今後は控えます。はい。ジョアンさんにオーディションから見てもらいたかったんですけどね。あー、確かに。まあ、見る見ないは完全にお任せしますけど、うん、一つだけ確実に言えることがあって、見たら号泣します。いや、本当に。それだけはもう間違いない。だから、あの、全然見る見ないはお任せします。ただ、もう、見たら、泣かないなんてことは絶対ないんで。はい。うん、間違いなく、それはもう命をかけます。ラフラフ命かけなくてもいいんだけどさ。はい。ほんとそうですね。そうですよね。ね、こういうことするからなんか、今回、すごい僕のこといじる内容多かったっすよね。こんなこと言うからですよね。はい。はい。安野さん。はい。手打ち麺の件は単純に好みですよね。もち姫があまり得意ではないみたいです。うん、七彩関連は昔から好きなので、うん、手打ち自体は広がってほしく、もち姫とも向き合っていくつもりです。うん、あとは昔から菅野の細パツ麺が好きなんですよね。うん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 、このさ、はい、まあ菅野のさ細パツってあるじゃん、はい、あれまあ好きな人一定数いるの分かるんだけどさ、はい、逆にさ、うん、嫌いって人もいない？嫌いっていうかなんか菅野の細パツをバカにするっていうかさ風潮がない？最近ちょっと言っちゃいましたね、うん、いや分かりますよ、うん、ね、このバカにする風潮があるじゃん、はい、わかりますわかります、そのまたおまに近いのかな、うんうんうん、だそうですね、そうですね、そうだよね、はい、菅野さんの麺は全然好きなんですよ、うん、僕、はい、ちょっとあの入れてたこともあったし、うんうん、はい、でもそう、そのね、既視感的な意味合いでやっぱ煮干し系で多いのかな、菅野の細パツって、ね、印象としては、だからこそそういうラーメン屋さんが増えたから、うん、菅野の、ね、うん、麺箱もよく見るようになったじゃないですか、うんうん、だから本質的に、嫌いっていうよりは、うん、そっちの意味合いが多い、あ、うん、飽きてきてるの方が多いかなと思いますね、うん、そうだよね、はい、だから餅姫もそうじゃないですか、うん、やっぱ増えてきてるから、うん、あんま得意ではないですとか嫌いですっていう人もそれと同時にたくさん出てきてるっていう、まあね、そうだよね、まあ僕は ね、うん、ね、もう公言してるけどさ得意じゃないってさ、うんうん、ね、でもやっぱ餅姫の、うん、なんて言うんですかね、ポテンシャルっていうか、うん、まあ、僕やっぱ高いと思っちゃいますね、あ、そう、はい、僕は餅姫 100% とか、うん、あの食感自体はそんなに好きじゃないんですよ、うん、はい、そもそも餅自体がそんなに、うん、はい、なんで、でも結構ブレンド系の麺が増えてきてるじゃないですか、うん、
それは結構好きなんですよね。ああ、そうなんだ。はい。うん、印象いいんですよ、ね、うん、だからもっといろんなラーメン屋さん遊んでほしいっすね、もち姫で、ね、うん、はい、次ね M 田中さん、はい、一駅一豚骨魚介二郎っていう話で、うん、はい、群馬本のバックナンバーを手に入れて読んだのですが、はい、0809本のジュアンさんのインタビューでもこの件に言及されていましたね、うん、そう、まあそれね、そのぐらいの時期に僕言ってたんでね、うんうんうん、で余談ですが、はい、18、19本では、うん、元住吉時代のナルメンを応援するコメントを出されていてにやりとしてしまいました。マジですか。で、ね、探してきたの、群馬本じゃん、ね、この18、19、ね、群馬本ですよ、はいはい、でまあこれね、でまあここでね、あの東京のラーメンシーンについて語るっていうところがあってね、はいはいはい、そこでね、なるめに言及してましたよ。マジっすか。最後の最後ね、まあ東京ではこの1年間でこういうのが流行ってますよって入りを説明して、うん、でその流行りには入ってないんだけどこういう注目のお店がありますよみたいな話も最後にするの、はいはいはい、ね、うん、そこでね、うん、ね、はい、個人的に気に入っているのは、はい、元住吉のナルトもメンマもないけれどかな。ここはまだ味が完成されていないと思うんだけど、うん、どこかの真似をするんじゃなくて、うん、自分のラーメンを作ろうと一生懸命模索しているのが伝わってきてね、応援したくなるお店です。おー、ね、やば、増えてるんですよこれで。嬉しい、すげーでもこれね、だから本当にね、ドリ君のねラーメンに関してはね、はい、こう思ったってことだよね。いや嬉しい。でもあれですね、はい、今ね、うん、僕が当時の自分を振り返って言ってることをズバリ見抜いてますよね、うん、いや本当にこの YouTube でもね、僕が自分のこと言ってるのが、うん、まんまそのまんまじゃないですか。裏取ったのっていうぐらいなんかいやすごいなって思いました。そういや嬉しい、でも超嬉しいんですけど、うん、これこっから 5年6年ぐらい経って、うんうん、まだ自分のラーメン見つけきれてない完成してないってマジ申し訳ないんですけどまあ、ね、これからってことね。でも M 田中さんもよく持ってますね、この ね、 よくね、よくバックナンバーを手に入れたよね。うん、ね、でよくで、ま、よくっていうか全部読み込んでるよね。そうそう、すごいよね。読み込まないと、だって0809年の話とか、ね、覚えてないとすごいよ、ね、できないですもんね。すごいな、ね。ありがとうございます。本当に。はい。で、こんな感じ、今回もね、いくつか紹介してみました。うん、またいろいろコメントをもらえると、こうやって紹介できるので、はい、あとはハンドルネームを本文中に書いてもらえると名前も紹介できるので、ぜひ名前も書いてください。はい、それでは